すぎる。ちょっと早すぎて、動き早すぎて追えんかった。ちょっと教えてもらって、早速セミを捕まえました。すごい。これはね、アブラドリ。メスです。メス。なんで？鳴かないと。周りが鳴いてるから。危ない危ない。